あらめさん、こんにちは。ゆずひこです。それでは今回なんですけども、キャッシュレス比較カオスマップがカオスすぎる件についてということで、まあ、今回はですね、お題の通り少し話題になってました、キャッシュレスのカオスマップについて思ったことをお伝えしていこうと思います。まあ、早速なんですけども、こちらがそのカオスマップですね。今回はちょっと猫ちゃんはちょっと小さめでいきたいと思うんですけども、いや、ほんと見る限りは、カオスすぎますよね。実際にまあ、このような図で表すと、尋常じゃない量だなというふうに思いますね。まあこの QR コード決済に関しては、まあ今自分が使ってるもので言うと、アリペイとまあ WeChat ペイ以外は、まあ楽天ペイや LINE ペイなど含めて結構使ってますね。でまあこれ面白いのが、楽天ペイや LINE ペイの下にスイカとかビザのマークが記されてるので、まあここ面白いですよね。あの以前発表された楽天スイカや、あと LINE ペイにビザがくっついたニュースの時のことですよね。まあ結構ほんと新しいなというふうに思います。あとまあ少し下の方にあるエポスペイやピクシブペイっていうの初めて聞きました。ましたね。まああとアンドペイとかでもそうですね。まあというか使ってる方いらっしゃるんですかね。まあちょっと失礼かもしれないんですけども、あと電子マネーで言うと、自分は iPhone なので Apple Pay、あとは ID やクイックペイとかもよく使えますね。まあ交通系の電子マネーだったらやっぱりスイカですね。これ iPhone にスイカの機能をくっつけることができるんで、まあ電車やバスを利用するときはもう圧倒的にスイカですね。あとはバーチャルプリペイドカードはキャッシュやバンドルカード、あとこの V プリカっていうのも登録してますね。まあ一応ちょっとここまでにしときましょう。あの僕がこのマップを見て思ったのは、とにかくまあ多すぎるなっていう風なのは思いました。あとはそのまだキャッシュレスにチャレンジしたことない人からすると、ちょっとこれは引くなっていう風に思いましたね。というのもやっぱりそのキャッシュレスを始めない人の参入障壁として、まあ一つ理由としたら、やっぱり数が多すぎるっていうのは絶対あります。まあ僕自身はいろんなことに興味があるので、気になればすぐに始めてしまうんですけども、これがキャッシュレスを始める前の方からしてみれば、ちょっと違和感を覚えてしまうなというふうに思います。まあ使い始めてみれば実際に簡単なのでいいんですけども、やっぱり何かしらのきっかけがない限り、最初の一歩目っていうのはめちゃめちゃ大変なんですよね。まあ一番いいのは、自分がよくお店で、まあそのお店が例えばその QR コード決済に対応してみれば、まあそれに合わせて使うのが一番いいのではないのかなというふうに思います。まあ、現在ではその統一 QR コード JPQR っていうのはよく聞くと思うんですけども、まあこれがその LINE Pay とかメルペイなどの QR コード決済を一つにまとめるっていう話もよく出てきてるんですよね。まあこれが浸透すれば、お店側もすごくまあ管理がしやすくなるのと、僕らみたいな消費者からしても、まあ行くお店を迷わず利用することが多くなるのではないのかなというふうに思います。ということで、今回はキャッシュレスのカオスマップについてお伝えしました。まあ何か思ったことあれば、下のコメント欄などにお書きください。本日はご視聴どうもありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。